皆さんこんにちは。さあ今日はですね、こちらフィリップスのね、ブリーズマスクってやつをね、紹介します。はい、今までうちのチャンネルではですね、結構いろんなマスクね、紹介してきましたね。アンダーアーマーのやつとか2種類紹介してるんですが、今回はすごいですよ。パッケージを開けるとですね、はい、このようなマスクがね、出てきました。すごいいかついでしょう。ちょっと出してみますか。はい、これね、フィリップスから発売している電動ファン付きのね、マスクになっています。どうしてもこういったマスクってね、つけるとメガネがめっちゃ曇るじゃないですか。今の時期って外の外気温とね、吐く息の温度の差で、それを解消してくれるものらしくて、ここに搭載されたファンでね、こう吐いた息を全部ここから排出するっていうものらしいです。で、裏にはこんな感じでファンユニットがね、搭載されていて、これ自体はこう磁石で止まっているのでね、簡単に、取り外すことができます。本体の内容物なんですが、マスク本体とこのファンユニット、あと使い捨てのフィルターが一つ、取り扱い説明書、こちら全部もちろん日本語で書いています。そして、充電用のマイクロ USB ケーブルとなっています。で、こちらね、使い捨てのフィルターなんですが、5枚入りでね、別売されています。なのでね、このマスク買うね、ついでにこのフィルターもね、買った方が、いいと思います。一応1枚ね、入ってました。ファンユニット単体はこんな感じですね。ここをね、ボタンがありまして、これをピッて押すと、内部のね、白っこファンが回転して、あ、確かに今ね、ここから、空気がね、排出されているのがわかります。作動音はこんな感じ、どうでしょうか。これが最弱ですね。次が中で、その次が最大ですね。はい、もう最大にするとはっきりと、ここからでもね、風が感じられます。で、もう一度押すと、はい、電源がオフになります。これね、ボタンを押してる間、これ光るのはちょっといいですよね。で、ここがね、バッテリーになっていて、充電はね、マイクロ USB からとなっています。ちょっとこれがね、あれ、今時の製品なのに、ここ、マイクロなのって、できればタイプ C にして欲しかったですね。で、ファンユニットは、このぐらいにしといて、これがね、マスク本体になってますね。この辺はすごくこう、網の、なんて言ったらいいんでしょうね。すごくこう、ファブリック生地っていうんですかね。うん。ちょっとザラザラした感じのね、生地になっています。で、ここは耳につく分のゴムはストラップ、こんな風になってまして、長さの調整も簡単に行えます。もちろんね、この状態で使うことはできないので、フィルターをね、装着する必要があります。付属のフィルターはこんな感じ、ここがちょうどファンに当たる部分なんですね。なんで、このファンブレードがこのマスクの中とかでぶつかってしまうってことは、構造上ないので安心です。ここにね、弁がついてまして、この弁は一方向にしか動かないので、吐く息に対してはこう空気が抜けていきますけど、吸う時に対してはここが閉じているので、まあ多少安心感があるんでしょうか。はい。で、マスク自体はですね、これ N95 とほぼ同じ規格で作られているということなので、まあね、最近売っているこう安価なマスクよりかは安心なのかなって思いますね。で、この部分はですね、このマスクの、部分はもちろんこれ使い捨てになっていまして、そうですね、お店の人の話では、そのお住まいの地域のその空気のね、綺麗さによって、このマスクの寿命がね、変わるとのことでした。ちょっと画面のどっかに出しておきますけど、このくらいの数値とのことです。で、このマスクね、装着する場合なんですが、まずファンユニットを本体に、取り付けます。おっと、取り付けるときにボタンに触れそうになっちゃいますね。はい。で、ここのバッテリーユニットは磁石になっていまして、パチンと、はい、止まる形になっています。これでまず土台が完成して、次にマスクを、つけていきます。フィルターですね。で、フィルターはですね、こんな風にパチンパチンと、止めることができて、はい、これでね、完成です。で、さっきも言ってたんですが、この部分、ファンの部分がこういう風に、プラスチックのパーツで覆われてるんで、この状態だったらファンが回転してもね、こう指とかをこう挟んでこう怪我するとかいうことは、大丈夫です。あと、バッテリーの充電に関してなんですが、本体のこの、バッテリーユニットから、充電するんですが、このようにこのマスクのフィルターをこう裏返して、ここに、マイクロ USB をカチャッとつけると充電できるので、そのまんまでね、充電することができます。一応説明書によると全部取り外せって書いてるんですが、まあ、この状態でもね、問題なくできました。で、充電中はここのね、
青いランプが点滅して充電完了すれば、ね、常時ついた状態になるので、まあ、バッテリーの充電は、ね、そんなに難しくはありませんでした。で、気になるバッテリーの寿命なんですが、説明書によると一番弱い状態弱で約 2.5 時間から3時間って書いていたので、そうですね、室内にいるときは正直これ、回さなくてもいいんですが、メガネが曇る野外とかでこう常時回しっぱなしで約2時間っていうことなので、まあ、1日中使うことはできないとは思うんですが、移動中だけ使うっていう目的だったら多分問題ないかと、はい、思います。まあ、それにしてももうちょっとバッテリーで長くてもいいかなって思います。できればこの部分だけなんか別売とかね、まあ、してほしいかななんてちょっと思っちゃったりもしたんですが、はい、だいたいバッテリーはね 2,3 時間持つとのことです。で、お手入れに関してなんですが、まずこのマスクのフィルターを、外してよいしょ。で、その次にこの、ファンユニットですね、これも、取り外します。そうするとこの、マスクの表面だけになるんで、この状態で水洗いすることができるとのことです。間違ってもね、この、ファンユニットやこのフィルター部分はね、水洗いしないでください。あくまで洗えるのはこの表面のね、部分だけになります。さあ、そういうわけでね、このマスクの外観とか機能の説明はこのくらいにしておいて、実際このマスクがね、どのくらいメガネ曇らないかね、ちょっと試したくなりました。なのでね、今から外に行って、まあ、いろんなマスクと比較しながら、ちょっとね、使って装着感とかもね、調べたいと思います。それじゃあ外行ってみましょうか。はい、ということでね、外にやっていきました。本当はね、ちょっと公園のね、あのベンチ使おうかと思ったんですけども、雪で埋まってしまってね、全く使い物にならないんでね、急遽別の場所に、ね、移動してきました。でですね、早速これね、いろいろマスク試していくんですが、まずはですね、このいわゆるサージカル系のマスク、これをね、今つけてみます。外気温なんですがね、現在摂氏マイナス5度となっています。はい、マスクをね、つけたんですがどうでしょうか。はい、2、3回呼吸しただけでもうね、メガネの片目が完全に曇ったのがわかるかと思います。もう視界も非常に悪いですね。ただまあ今日まだ風があるんで、多少はね、メガネの曇りもね、この風で飛んでくんですけど、それでもね、はい、わずか 2,3 回吸っただけでもうこんな風に、メガネがね、曇ってしまいました。これではちょっとね、歩くのは結構大変かと思います。はい、で次はですね、うちのチャンネルでも過去に紹介したこちらアンダーアーマーのね、スポーツマスク、はい、これをねつけてみましょう。これはね、多少はまあ、通気性は他のマスクよりいいんですが、はい、どうでしょうか。まあ、さっきのそのサージカルマスクよりひどいですね。1回吸っただけでも分かります、これ。皆さん、もう完全にメガネがね、こんな風にね、はい、真っ白くなってしまいました。これでね、雪道とか歩いてしまうと地面とかが全く見えなくなってしまって非常に危険ですしね。あとね、非常にこれ見づらいですね。まあ、息は結構楽なんですけど、こんな風に喋りながらちょっと歩いたりするのには全くね、向かないですね。はい、ということでアンダーアーマーのマスクも、かなりね、曇ってしまいました。それじゃあ、新口、登場ですね。こちらブリーズマスクやっつけていきましょうか。今までのマスクに比べて重さがかなりね、あるので、はい、とりあえずね、調整はしてきたんですが、はい、明らかにここに重りが乗っかっているのがわかります。重心がね、はい、明らかにここにあるので、かなりね、重量感はあります。まあ、でもね、耳が痛くなるとかそういったことは特に今のところありません。この鼻のね、ノーズガードの部分が結構ね、ガッチリ作られているんで、重さの大半はここで支えてくれます。で、今ね、特にマスクの電源はね、入れてないんですが、あれ、電源はね、入れてないんですけども、メガネの曇り、これどうでしょうか。そんなに曇ってないですね。あれ、どういうことだろうさっきのこういったサージカル系のマスクとかスポーツマスクに比べてね、やっぱこの弁があるからなんでしょうかね。じゃあ早速このボタンをね、はい、カチッて1回、はい、押しました。はい、今ね、ブーンってこれが回ってるのがね、わかります。どうでしょうか。ああ、確かにね、今このここの片目だけちょっとだけね、曇ってますけど、それ以外はね、ほとんどね、はい、視界はクリア。あ、これはすごいですね。うん、ただ、ですね、これピンマイクで一応音取ってるんですけども、音はね、どうでしょうか。結構ね、この僕の耳元にこのモーターがあるんで、ブーンっていうね、こう音と、あと僕が息吐くときのこうフシューフシューってこの弁から出る音ですかね、これがね、はっきりとね、聞こえます。もう一段階、はい、チューにしてみましたがどうでしょうか。あ、チューにするとね、もうはっきりとね、口の中でね、あのエアフローっていうんでしょうかね、息がね、こう押し出されているのがね、はい、分かります。うん、確かにこれであれば、あの熱のこもりとかそういったものはね、ほとんどね、気にならないですね。うん、いい感じです。
ただ結構ね音が吸いますし、今で息を吸うとこうフシュフシュってね音が出る、多分マイクも拾ってるかと思います。それじゃあ最後一番強い強やっていきましょうか。わすごいですね、強にするとこう手をね当てるとはっきりとねこの風の流れをね感じますし、こう空気がこういう風に流れてるっていうのがね、はい、体感できます。これはちょっとね音すごいですね、めちゃくちゃうるさい。あでもねメガネの曇りとかほらすごいでしょ、全くね曇ってないです。まあちょっとだけこう辺ありますね、ちょっと水滴的なもの残ってますけど、それでもすごいですね。あ今思いっきり息で吐きましたけど、全部そのねあったかい息が外に排出されるんでメガネがねほとんど曇りません。わあこれはいいですね。うんちょっとねもうメガネねこれかけててこう曇りとかね野外出て、まあ、いつも曇って嫌だなって鼻とかこう出すことってあるじゃないですか、まあ、こういうのって全くねマスクしてる意味がなくなってしまうんで、これであればこうしっかりね顔をね、覆ってマスクをして、なおかつ呼吸がね非常に楽になるので、これはもうね全メガネユーザーはね買ってね損はないと思います。でもう一回押すと、はい、オフになりますね。あオフになるとちょっとずつね曇ってきましたね。うん普通にこういうふうにちょっとね座って話したりとか、寒い外をね歩くくらいだったら多分この弱でね全然、うん、問題ないかと思います。ただもうさっきも言ったんですけど、ちょっとやっぱりここね重さを感じますね。うんこうやってね口を動かしてるんですけど、あからさまに何かこう下に引っ張られるね感覚はあるんで、そこはやっぱりちょっとトレードオフかなってところはねありますね。あとですねやっぱさっきも言ったんですが、バッテリーの持ちですよね。これね別売でもいいんで、もうちょっとバッテリーを大きくして USB Type C にねした、やつで、ね、これフィリップスさんからぜひね出してほしいですね。音でも構わないんで、はい、もしくは全く同じものをねこれ別売ねしてほしいです。うんいやでもそれをサッピーターとしても本当これはね、めちゃくちゃいいですね。さっきのこのねこのアンダーアーマーのマスクとか、こういったサージカル系のマスクと比べてもね、あからさまにね、このメガネが曇らないので、いやもうこれでね、僕はちょっとこのね、冬からね、春にかけてね、外のね、乗り切ろうかなって思っています。あとやっぱり音ですかね、ちょっとここにピンマイクがあるんでね、その辺もちょっと家帰ってね、確認しつつ、まあ、メガネがね、曇りそうだったらファンをつけて、こうやって風が吹いてるんだったらマスクをオフにですね、この電源をオフにして、まあね、普通に息するっていうのもまあいいかと思うんで、まあ、その辺はうまくね使い分けていこうかなと思います。はいということでね、今回はこのね、フィリップスのブリーズマスク実際外で使ってみたってレビューやってみました。ここまで見ていただきありがとうございました。この動画がね皆様も何かを参考になれれば幸いです。で今後もですねこんな感じでいろんな面白いものを、ね、見つけましたら、どんどん紹介していきますのでチャンネル登録してくれると嬉しいです。あとですねこちら紹介した商品下のね、動画概要欄の方に Amazon のリンク貼っておきますので、そちらでもね詳しく見てくれると嬉しいです。では次回の動画でお会いしましょう。さよなら。